台風22号、ハーロンは、現在小笠原諸島父島の南およそ260キロの海上を西へゆっくり進んでいます。中心気圧は1000ヘクトパスカル、中心付近の最大風速は18メートルです。今後は日本の南でさらに勢力を強め、7日には中心気圧975ヘクトパスカル、最大風速35メートルの強い台風に発達する見込みです。その後、九州の南の海上で急に東へ進路を変え、関東地方に接近する恐れがあります。進路の変化や最新の気象情報に十分注意してください。最新情報をもっと知りたい方は、チャンネル登録をお願いします。